。ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。はい。大丈夫ですか？大丈夫。冷えてる。あ、冷えてる。あ、ありがとう。下から。プリンもあります。プリンもたくさんあり
りますですよね。ちょっとすみません、持ち帰れないようにしてるんで、お断りしてるし、すいませんが、お気持ちだけいただいて、多分大量に今ちょうど整理してたんですね。去年一昨年もなんか車に積めないくらい腰悪いですね。プリンは、誰か食べる人いたら。あ、さっき言われたら、さっき車が。あ、じゃあプリン。じゃあ、渡してください。ああ、申し訳ございません。忙しいかな。直接渡した方がいいかな。すいません。失礼します。お忙しいとこすいません。よかったらプリンどうぞ。はい、どうぞ。あ、はい。いいですか。はい。申し訳ないです。はい。あ、はい。失礼します。
う。